一日の始まり、小林紀之。朝目が覚めると小鳥が今日もさえずっている。外へ出てみるともう小鳥が飛び回っている。すがすがしい朝だ。こういう現象は田舎ぐらいしか見えない。せめて田舎だけでもいいからいつまでも保ち続けてほしい。いや、僕たちが大人になって努力して保ち続けたいものだ。岐阜県恵那郡福岡町。三方を山に囲まれた福岡町は、その中央を北から南に付地川が流れ、別名青川と称して山紫水明の美しさを誇る裏木曽北恵那峡として親しまれています。町のほぼ中央、小高い台地の上に福岡中学校があります。裏木曽にあたり周囲を山と谷に囲まれた中学校は小鳥クラブの活発な活動で広く全国に知られています。放課後、先生を囲んで野鳥観察の報告をする生徒たちです。この小鳥クラブは昭和23年に福岡中学校飼育クラブとして誕生しましたが、戦争直後のことでもあり、生徒の気持ちを少しでも和らげるために幼鳥を飼育することから始まりました。しかし昭和35年頃からは野鳥の楽園であった学校の周囲でもその姿を見ることができなくなったため、巣箱をかけ野鳥を保護するクラブへと変わりました。学校ぐるみの野鳥保護の活動が認められ、41年には岐阜県知事から功労賞を、そして45年には文部大臣から奨励賞を受けました。福岡中学校では学校ぐるみで野鳥の保護に努めていますが、先週行われた愛鳥週間では全校生徒が参加し、半数がポスターを、あとの半数が巣箱を作りました。こうした中から子どもたちの心に愛鳥の精神が芽生え、心が和んでゆきます。出来上がったポスターはグループに分かれた生徒たちの手で目立つところに貼られてゆきます。このクラスでは巣箱作りに懸命です。子どもたちは自分の夢を小鳥に託します。ウグイスの声。西尾久人。日曜の朝、縁側に座っていたら裏山でウグイスが鳴き始めた。澄み切った空気に不思議に響くその声。ホウホケキョ、ホウホケキョ。春を告げるその声に僕は耳を澄ます。いつまでも聞き入っているうちに祖母が
春が来たなとつぶやいた。スズメ、妙ゆき子。朝目を覚ますとスズメの鳴き声がする。チュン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 。暖かく差し当たる光の中で何を言っているのだろう。この鳴き声が平和な日本、温かい家庭を感じさせる。長年巣箱を作り続けてきた伝統の成果、材料に凝ってみたり奇抜なデザインだったり、いずれも皆なかなか立派なものばかりです。子どもの生きた知恵が十分に生かされ、小鳥への愛情が優れた作品を生みます。近くの学校林へ出来上がった巣箱をかけに行きます。巣箱の取り付けは大変難しいものとされています。穴の向きが西と北向きになるのを避け、雨水が入らないように注意しながら、できるだけ自然な形に取り付けていきます。こうして福岡中学校では今年も100点近い巣箱が学校付近の山林に取り付けられました。子どもたちが丹精込めて作った巣箱にどんな野鳥が住み着くことでしょうか。自分の作った巣箱に入ってくれないかなと、子どもたちは期待に胸を弾ませていました。一方、福岡町では恵那県事務所と共同で自然保護地区の保全に力を入れています。ここでも急ピッチに宅地造成が行われているだけに、せめて従来の保護地区だけは残したいと、関係者はこうして日を決めてパトロールに余念がありません。豊かな自然をいつまでもと、福岡町でも岐阜県恒例の放鳥が行われました。岐阜県では毎年こうして2000羽の野鳥が自然の中に帰っていきます。皆さんの協力によって一日も早く緑いっぱいの美しい県土に野鳥が自由に飛び交う環境を作りたいものです。